皆さんこんにちは。わたたびです。今回は大分県にあるレトロな温泉地に宿泊します。Google レビューでは宿泊施設はいずれも高評価の温泉街です。場所は大分県の中央に位置し、かつて大分郡に属していた湯布院町。籠野川沿いに石畳の坂道が続く情緒豊かな湯布院の奥座敷、湯の平温泉に宿泊します。周辺の観光スポットを巡りながら向かいます。はい、もうちょっとで到着ですね。あと200メートルですね。目的地は右側です。はい、お疲れ様でした。よし。はい、駐車場の方に到着しました。こちらはね、湯布川峡谷というね、場所になります。2年か3年前ぐらいに訪れたことがあります。で、こちらはね、駐車場から少し歩きます。駐車料は無料です。はい。で、こちらですね。大分県の中では一番綺麗なのかなと個人的には思ってます。5度、6度ぐらいなんで結構寒いですね。で、こちらの階段を一気に下っていくと絶景があります。こちらですね。結構ね、60メートルぐらい下っていきます。昨日ね、夜雨が降ったんで、もしかしたら増水してるかもしれません。その川の中に降りれるんですけど、今日は無理かもしれませんね。もうすごい岩壁が見えてきました。2、3年前に来た時、感動した記憶があったんで、もう一度来てみました。これね、降りていくんはいいんですけどね、帰りがね、ほんと大変なんですよね。うわー、すごい。なんかもうすでに鳥肌が立ってきました。うわー、すごいな。ここからね、まだ下に降りれるんですけど、今見えている景色は、こんな感じですね。はい。うわ、すごいね。よし。到着しました。こちらがね、湯布川峡谷になります。はい。こんな感じでね、15メートルから60メートルぐらいの高さもある、この V 字型の峡谷が12キロにわたって続いてます。初めてここに来た時ほどの感動はなかったですね。
目が超えてしまったんでしょうか。右に3分歩くとこういう絶景があって、で左にね50分歩くと有限な峡谷美を楽しめるみたいですね。ちなみに現在の気温は5度ですね。来るんだったらやっぱ夏場の方がもっとね緑が生えて綺麗だと思います。はい、皆さんにねどうしても自然の造形美をお見せしたいんで、長靴履いてもう一回行ってみます。いやー、これをまた登って帰らないといけないと考えたら辛いですね。はい、それではね行ってきます。この季節はね長靴じゃないといけないですね。足がおそらくねキンキンに冷えると思います。後ろを振り返るとねこんな道です。すごい。で九州は熊がいないんで安心して進んでいきます。ここに橋が見えるんですけど、橋の下あたりがね絶景スポットになってます。よし、はい、こっからねかなり深くなるんで長靴でもきついかもしれないですね。こちらに階段があるんですけど、以前はね駐車場の方からここに来ることができました。でも自分が初めて訪れた時からもう立ち入り禁止になっています。水が綺麗です。でも長靴がもうギリギリのラインですね。よいしょよいしょ。長靴でもギリギリですね。ちょっとこの階段からね見てみます。よいしょ。すごい、めちゃくちゃすごいです。こちらですね。はい、こちらですね。上にはね古い橋がかかってるんですけど、苔むした感じと自然の造形美が橋と調和してすごく綺麗です。駐車場からは想像できない景色が広がっています。夏場だったらねジャブジャブ入っていけるんですけど、もう外の気温は5度しかないんでさすがに入っていけません。またね機会があれば夏に来てみたいと思います。それではね駐車場の方に戻ります。あとちょっと朝からいい運動というよりも過剰な運動ですね。はい、協力金がいるみたいでしたね。100円入れてきます。なんですけど、この峡谷のですね、この絶海の風景は協力金の方入れてきました。100円です。こちらにはね峡谷茶屋がありますね。はい、あとトイレもあります。こちらがトイレですね。はい、それではね次のおよそ目的地に向かいます。右方向です。次の目的地まではここから 9.4 キロ14分で到着します。
Google ナビって変なとこ案内するよね。絶対他に普通の道があるはずやね。なんやこの道。うわ、最悪。すっごい栄しさ。よいしょ。うわあ、すっごいのどかな場所やね。田舎。はい、左方向です。もうちょっと続でいて到着目的地はですね。左側です。うわ、目的地は左側です。これか。お疲れ様でした。これやね。ちょっと待って、わからんかった。こちらですね。これか。これはちょっとわかりにくいな。よし。これ。はい、到着です。はい、流昇の滝に到着しました。こちらのお家の前に、駐車料金を入れる、ボックスがあるんで、こちらに200円入れます。駐車場の横がすぐ入り口になってるんで、行ってみたいと思います。トンネルを抜けると落差25メートルの、流昇の滝が現れるみたいです。周りはね、こんな感じの田んぼで、すぐ横は大通りでね、コンビニ、ローソンとかね、あるんで、こんな場所にそんな絶景があるのか不思議に思うような場所です。こちらですね。この先5分みたいです。思ったより歩きますね。こっからちょっとね、一気に降りていくみたいです。よし。まだまだ降りますね。よし。足元滑りやすくなってそうな感じがするんで、ちょっとゆっくり行きますね。よいしょ。手すりがあるんでね、大丈夫だと思います。川の流れる音が聞こえてきました。すごい。トンネルです。うわ。狭いな。すごい。いやー、これはすごい。さっきの大通りからこんな場所があるとは思わないですよね。本当にすごいです。目の前まで、来ることができます。そしてこの周りはね、こんな感じで大きな岩壁に囲まれてます。で、今こちらのトンネルを通ってきました。これは自然にできた穴なんでしょうか。すごく綺麗な穴ですね。はい、それではね、駐車場の方に戻って、温泉街の方に向かいたいと思います。いや、ほんとこのトンネルワクワクしますね。よし。はい、戻ってきました。書いてある通り、5分ぐらいで見ることのできる絶景です。皆さんもよかったらね、訪れてみてください。
それではね、温泉街の方に向かいます。はい、あと2キロで到着します。よし。目的地に到着しました。はい、お疲れ様でした。到着ですけど、うわ、車いっぱいや。止めるとこあるのかな。ちょっと待って。駐車場が満車だったんで、臨時駐車場の方に向かいます。ここから3分ぐらいの場所にあるみたいです。左方向です。はい、こちらですね。はい、到着です。はい、到着したんですけど、ちょっと一旦ね、温泉街の入り口の方まで歩きます。はい、到着しました。こちらが湯の平温泉になります。一度訪れたことあるんですけど、泊まったことないんで、また来ました。で、こちらはですね、湯布院温泉郷の一つで、温泉地として始まったのは江戸時代なんですけど、源泉が湧き出てからは800年以上もの歴史があります。この湯の平温泉には5カ所の共同浴場と宿泊施設が19軒ほどあります。Google マップで確認したんで、定かな数字ではないかもしれません。で、共同浴場はですね、金の湯、銀の湯、中の湯、砂湯、橋本温泉があります。それではね、温泉街の方散策してみたいと思います。で、このね、温泉街の入り口の横はですね、こんな感じで、川が流れてます。なので、水害とかね、自然災害の多い温泉地となってます。いいですね。何度来てもこの風景に癒されます。入り口からすぐですね、石畳の道になってて、日本の古き良き風景がね、今に残ってます。こちらは観光案内所ですね。あんまり散策してる人はいないんですけど、どの旅館もね、Google マップ高評価の温泉地になります。で、こちら右手、こちらが共同浴場の銀の湯ですね。以前はね、こちらに足湯があったと思うんですけど、ちょっとね、今はお湯を張ってないようです。はい、こちら大人300円、子供100円で、朝10時から夜20時まで入浴することができます。で、シャワーとかシャンプーとかリンスはありません。時が止まったような街並みですね。このね、温泉街自体は音楽が流れてますね。旅館が多いですね。本当に人気の温泉街なんだと思います。この上も旅館ですかね。すごい階段。散策してるだけでも少し息が上がります。で、こちらがふれあいホールっていうのがあるみたいです。よし。川に出てきました。こんな感じですね。川の対岸にある建物が砂湯というね、共同浴場になるんですけど、
Google マップでは臨時休業ってなってました。どうなんでしょう、行ってみましょうか。看板も何もないんで、ちょっと中に入っていったらいいんかよくわからないんでやめておきます。うわ、すごい坂。ちょこちょこね、空き地みたいなとこがあるんですけど、もしかしたら流されたのかもしれないですね。ものすごく逆光なんですけど、本当にね、素晴らしい街並みです。あ、食堂もありました。前回はね、こんなにゆっくり見て回らなかったんで、こうやってゆっくり見て回ると楽しいですね。いやー、これまたレトロな場所に出てきました。で、こちらは金の湯というね、共同浴場になります。営業時間はさっきの銀の湯と同じです。大きな湯の平温泉と書かれた提灯があります。何かここでお祭りとかあるんでしょうか。夜になったらライトアップすると思うんで、またね、夜に散策してみたいと思います。こちらは営業されてなさそうですね。この営業されていない旅館の横が金の湯ですね。ということは今の、共同浴場は中の湯になるみたいです。で、こちらなんですけど、ちょっと何のこっちゃわかんないですね。この下にあったんでしょうか。はい、今はちょっと金の湯の姿が見えないというような状況です。お土産屋ですね。こちらは蜂蜜まんじゅう、温泉まんじゅう。今改装中ですね。また新しく生まれ変わるんだと思います。立派な旅館です。はい、こっちも風情がありますね。で、こっちにね、足湯があったと思うんですけど、前回来た時は枯れてたんですけど、今もやってないんですかね。ちなみにこちらはトイレですね。で、こちらが足湯なんですけど、やっぱりお湯が張ってないですね。これは何でしょうかね。お金入れたらどうかなるんでしょうか。ここにお金を入れるとこちらの足湯にお湯がたまるんですかね。そんなわけないか。こっちは旅館ですね。いや、本当にね、ずっと石畳が続いてます。確かね、この先は神社かお寺があったと思います。ここもなんだか良さそうな感じですね。癒しの宿。なかなかこっちの方まで来る人は泊まる人しかいないでしょうね。せっかくなんでね、もうちょっと登ってみます。こちらの、宿の温泉は下まで降りていくみたいです。温泉に向かうだけでワクワクしますね。この先は民家って感じですね。旅館もちょこちょこあるんでしょうけど、もうあの辺で、温泉街は終わりだと思います。それではね、ちょっと引き返しながら温泉街の中の方散策してみたいと思います。こんにちは。こんにちは。
すごいね、なんか毛並みがいいとこの子なんやろね。すごく毛並みが良くて。こんにちは。急にすごくね、人懐っこくなりました。人見知りなんやね。よし。はい、橋の方まで戻ってきました。で、ここまだ直進できるんで、まっすぐ行ってみたいと思います。いいですね、この渡り廊下。あ、こちらはもうやられてないんですかね。家の中が森になってます。いや、この辺りにもね、すごく立派な旅館とか立ち並んでます。ストーブですかね、石油の懐かしい匂いがしてきます。温泉街から外れるとやられてない旅館もちょこちょこありますね。すごく味のある旅館です。この先はですね、もう住宅街ですね。本当にね、良さそうな旅館がたくさんあって、どの旅館に泊まるか迷いますよね。はい、駐車場の方に戻ってきました。やっぱこの温泉街は結構息がかかりますね。すごく風情があっていい温泉街でした。黒川温泉とか湯布院などが失ってしまったものがここにあるような気がします。今日泊まる宿の方に向かいたいと思うんですけど、この辺の宿はね YouTube で紹介されたりしてるんで、ここから車で3分のところに旅館がありますんで、そちらの方に今日はね宿泊してみたいと思います。よし、あちらの建物ですね。よいしょ。すごく立派な建物やね。よし、はいはい、到着しました。こちら奥湯の平花あかりというね、全室露天風呂付きの旅館になります。ではね、もう早速チェックインの方したいと思います。こちらがフロントで、こちらは談話室になります。で、すぐ右手に、はい、こちら、いろりがあります。すごいですね。で、談話室の前は足湯になってます。絶景を眺めながら、この足湯に浸かることができます。足湯の横は、浴衣のレンタルがあります。たくさんの種類のね、浴衣があります。談話室には無料でね、コーヒーも飲むことができます。はい、こちらお付き菓子です。フロントの左側はお食事会場になります。今こちら本館から出てきたんですけど、こんな感じでね、一棟貸しのお宿が立ち並んでます。この突き当たりには露天風呂があります。で、今回宿泊するのはね、こちらのゆすら梅というね、お部屋に宿泊します。はい、それではね、早速見てみたいと思います。玄関はすごく広くて、で、こちらにはね、茶葉のお香ですかね。玄関入った瞬間、このお茶の葉のいい匂いがね、すごくしてます。すぐ左手がね、もうお部屋になります。はい。こちらが、お部屋ですね。ベッドが2つあって、
で、こちらにくつろげるスペースがあります。で、この右側はですね、和室になってて、で、こたつがありますね。いや、これはいいです。で、すぐ右手、こちらなんですけど、こちら、露天風呂ですね。ちょっと見てみましょう。で、こちらが、洗面台ですね。タオルが用意してくれてます。あとはですね、この辺に、アメニティもありますね。ヘアブラシとか置いてくれてます。あとこちらにもドライヤーがあって、あと女性用の化粧水ですかね、が置いてあります。洗面台のすぐ隣は、こちらトイレになります。で、洗面台の真後ろが、内湯もありますね。はい。こちらは入るときに、温泉を溜めるみたいです。なので今はね、お湯が張ってない状態です。で、こちらですね。おー、すごい。目の前は絶景ですね。温泉街はね、この辺りになるんで見ることはできないんですけど、こんな感じの景色になってます。で、朝、ちょうどね、この辺りから朝日が昇るみたいなんで、明日の朝が楽しみです。露天風呂はこんな感じですね。はい。源泉かけ流しの露天風呂になるんですけど、湯加減もちょっと熱いぐらいですかね。一応ね、左のレバーが温泉で、右のレバーが水になります。なので、右のレバーで加水して温度調節をすることもできます。もう目の前はね、和室で、こちらの窓が洋室なんですけど、ここでもし自分がぐったりしてても、すぐね、確認することができます。はい。ということで、こんな感じのね、和洋室になってます。冷蔵庫がありますね。特に何も入ってないです。で、こちらには、コーヒーがあります。で、こちらに空気清浄機、そしてエアコンも、ありますね。こちらは、こちらにも旅、そして、中にはタオルが入ってるんですかね。この中にはボディタオルが入っていました。で、バスタオルが2枚と、こちらは浴衣が置いてますね。浴衣じゃないですね。あまりにもお腹が空きすぎて、このお部屋にお菓子がないか探してます。ないですね。腹減った。館内の案内図っていうのは特になくてですね。とりあえずチェックインは午後3時で、チェックアウトは午前10時までとなってます。で、こちらにもね、この近隣の観光地も、載せてくれてます。うわ、すごい。大杉。なんか雰囲気ありますね。あとは水族館とかね、こういう昭和の街展示館。これって宮崎じゃないですか？ちょっと遠いですよね、こっからじゃ。っていう風な感じで、この近くのね、観光地の案内もあります。夕食の時間がね、18時からで、朝食が朝8時なんで、ちょっとね、遅めの朝食になってます。はい。それではね、早速こちらの露天風呂に入りたいと思います。おー、熱っ。めちゃくちゃ暑いですね。暑いですけど、せっかくなんで源泉を楽しんでます。かなり暑いんですけど、加水しなくてもなんとか入れます。43、4度ぐらいありそうですね。お湯の方はですね、無色透明ですね。アルカリ泉のいい匂いがします。
ツルツルとかね、そういう感じの、性質ではないですね。ちょっとね、目隠しになって景色が見づらいんですけど、もうすぐ横はね、こんな感じで絶景が広がってます。全室露天風呂がついてるんで、いや本当に贅沢ですね。だいぶ体が温まりました。それではね、向こうの露天風呂の方にね、入ってみたいと思います。まずはね、撮影許可いただけるか聞いてきます。撮影許可いただけたんで、こちらの露天風呂を撮影したいと思います。はい。それでは、こちらの利用時間なんですけど、15時から22時で、朝6時から9時半までです。はい。こちら、脱衣所ですね。こんな感じです。はい。お水もいただけますね。タオルもね、持ってこなくてもいいのはすごくいいですね。こちらの泉質の方がアルカリ性単純温泉ですね。源泉の方が 58.6 度で、使用位置が51度なんで、ちょっと加水してあるんですかね。おお、すごいです。めっちゃ気持ちいいです。ちょうどいい温度ですね。41度とかそれぐらいだと思います。本当に絶景ですね。いや、これは本当に最高です。なかなかこんな露天風呂に入れることってないですよね。めちゃくちゃ最高です。洗い場はないんで、部屋のお風呂で体を洗ってから入りに来るという感じです。今年入った温泉の中では一番ロケーションがいいんじゃないでしょうか。温泉の方入ってきました。本当にね、最高です。使用したタオルはこちらですね。建物2つあるんですけど、この建物2つは、こっち向きの、露天風呂ですね。で、こちらの建物は、山側向きの、露天風呂になります。この宿を予約するときに本当にね、どのお部屋にするか悩んだんですけど、2部屋しか空いてなかったです。この玄関先にね、館内の案内図というか、避難経路になるんですけど、ありました。8棟しかないんで、だから予約がいっぱいだったんだと思います。本館があって、で、今こちらのお部屋に泊まってます。この部屋から見える景色は、この2つしかないですね。残りの部屋はね、向こうの山側なんですかね。写真で見る限り、こちらのお部屋もね、すごく綺麗でした。一番いいお部屋がね、この三座市っていうお部屋になりますね。5000円ぐらいしか変わらなかったと思います。で、こちらはマッサージ機とかね、お部屋についてて、ゆっくり過ごすことができます。夕食まで時間があるんで、こたつに入ってゆっくり過ごします。よいしょ。こたつがね、ちっちゃくて良かったです。このこたつが大きかったら、間違いなくベッドじゃなくて、このこたつで寝てたと思います。周りは何もなくて、ほんとね、温泉に入ることしかないんですけど、とにかくお腹が減って、10時半から何も食べてないね。お腹空いたね。今日のお昼はね、昨日夕方に買ったイオンのお弁当を食べました。夕食の時間まで待ち遠しです。夕食まで時間があるんで、街並みを見てみたいと思います。
夕食の時間になりました。それでは、食事会場の方に向かいます。めっちゃ寒いです。個室ですね。膝掛けも用意してくれてます。これはありがたいですね。高台になるんで結構冷えてきました。夕食はこんな感じで、まずこちら前菜ですね。こちらは栗のポタージュで、こっちは豆乳寄せ生ハムのかきソースですね。きのこごま酢あえ、穴子寿司で、かます幽庵焼きっていうんですかね。で、月見卵、銀杏のさつまいもの羊羹ですね。いただきます。こちらカマスからいただきます。美味しい。ほんとカマスって癖がないですよね。カマスは秋が旬です。美味しい。何かわからんけど美味しい。これは一体何でしょうか。芋。こんなにちっちゃいのに芋の味がすごくしっかりしてて、山芋みたいな粘りがあります。穴子寿司。お腹空きすぎてうまい。これ生ハムですね。豆乳寄せって何でしょうか。で、これが柿のソースになります。果物の柿ですね。豆乳の味がねすごくねするんですけど、生ハムの味もすごくしっかりしてて、でこの柿ソースがよくあって美味しいです。きのこのごま酢あえですね。酸味の効いたごまだれの味ですねにきのこをあえてるという感じで、すごく美味しいです。で、こちら栗のポタージュ。ポタージュなんだ。これがすごくドロッとしてます。あ、ほんとや、ポタージュや。濃厚なポタージュやな。ちなみに部屋の片隅でご飯を炊いてくれてます。釜炊きのご飯です。お作りが来ました。エビにカンパチ、マグロ、そしてイカにこちら湯布院サーモンっていうブランドのサーモンみたいです。初めて聞きましたね。泡醤油とかよく聞くんですけど、こちら泡塩っていうね、ふわふわしたお塩ですね。こんなん初めてです。いただきます。こんなに塩っぽくないね。やっぱり九州の醤油と美味しいですね。すごいね、油乗ってますね。いただきます。グッドでございます。グッドですか。まあマグロは至って普通のマグロですね。わさびない方が美味しいかもね、この醤油。またまたおしゃれな料理が来ました。カレーのローストとミート春巻きですね。で、この下のオレンジ色が南京ピューレ、かぼちゃのピューレですね。口の中入れた瞬間溶ける。すごくなんかイタリアンな感じの味です。うなぎとナスのリキューあんです。リキューあんっていうのはごまのあんのことみたいです。中央にあるのがうなぎですね。うなぎの下にですね、ナスがありました。ナスとごまの存在感が強くて、うなぎがちょっとね分かりにくいですね。うなぎはうなぎで食べましょうか。あ、うまいやつ。最後の料理になります。大分和牛とアジム産の新米ですね。すごくツヤツヤしてます。うわあ、ひっついてる。うわ、めっちゃいい感じ。これは贅沢ですね。ちょっとまだね赤身ですね。柔らかい。美味しいね。
肉の旨味がしっかりしてる。よく焼き派なんでしっかり焼いときました。やっぱ肉に勝るもんはないな。ないよ。デザートが来ました。こちらが湯のひらんアイス、こちらが紅茶のシフォン、こちらがですねクリームチーズのリッシュムース、酒粕とクリームチーズのムースみたいです。いただきます。すごくね酒粕の味がしますね。クリームチーズもね同じぐらいしっかりとね味がしてます。すごくね美味しいですね。滑らかで。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。すごくね美味しかったです。ちょっとだけ足りないかなっていう感じですね。もう一品何か欲しいっていうぐらいですね。ちなみにこちらの料理はスタンダードのプランでグレードアップしたらよかったなと正直思いました。寒い。ちょっと体冷えたんでこちらの部屋風呂で温まります。よいしょ。あっち。いや最高ですね。外はね真っ暗でもう景色も見えないですね。もう体ポッカポカですね。気温差と、泉温の温度が高いのか体がね真っ赤っかになってます。美味しいご飯も食べて温泉にも浸かってもう体がねポカポカ温まってるんで今日はもう寝たいと思います。おはようございます。朝になったんですけど朝日がめちゃくちゃ綺麗です。今からね露天風呂の方に行ってみたいと思います。いやめっちゃ真っ赤です。寒い。うわすごい。めちゃくちゃ綺麗です。いやまさかこんな絶景露天風呂に入れるとは思ってませんでした。なかなか日が昇らないですね。部屋の露天風呂からもこの朝日を見ることができるんで部屋に帰って部屋の露天風呂で見たいと思います。ちょっと暑いな。部屋の露天風呂からこんな日の出が見れるなんて、最高です。今7時過ぎになって太陽がようやく昇ってきました。いやすごいめちゃくちゃ眩しいです。でこの先はねいくつもの山が重なってすごく幻想的な風景です。太陽がすごく眩しいです。朝食の時間になったんで食事会場の方に行きたいと思います。めちゃくちゃ冷えますね。よいしょ。朝食はこんな感じです。でこれは何でしょうか。これ何？お味噌汁じゃない？なんかすっごい太いきしめんみたいなの入ってる。こちら団子汁みたいですね。いただきます。すごい
タイの煮付けです。お、すごい。これ何？麺？すごい。何これ？麺やねな。すっごい太い麺。うどんみたいな。なんていうんやろね、これ。種類も多いね。いいじゃん、朝からお刺身食べれて。タイの煮付けが煮魚で一番美味しいよな。ご飯3杯目です。こちらの大きいおひつ平らげました。うわ、弾力すごい。しかもスーパーボールみたいに跳ねるな。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ここの料理美味しいですね。美味しくて朝はねボリュームがありました。はい、朝ごはん食べてチェックアウトしようと思ったんですけど、また入りたくなって露天風呂に来ました。いや、こうやってね好きな時間に入れるのは本当にいいですよね。温泉にも入ってきました。そろそろチェックアウトしようと思うんですけど、まずこの一棟貸しの宿で全室露天風呂がついてるのは本当にいいと思いました。共同露天風呂の方も大自然の中で入れるので本当に良かったです。あとお料理もねすごく美味しくて、盛り付けがねすごく綺麗でした。この一棟貸しのお部屋の気になる料金なんですけど、1泊2日朝食夕食付きで59,400円でした。なので1人当たり29,700円になります。もちろん部屋によって料金も違うんですけど、最安値だったらどれぐらいなんでしょうね。もう少し安いと思います。素泊まりも可能で、大人2名で39,600円だったんで、1名当たり2万円以下で宿泊することができます。絶景の一棟貸しの宿だったら妥当なお値段じゃないかなと思います。平日にもかかわらず予約がねすごく多いんで、泊まりたい部屋があったらね確認して予約した方がいいと思います。はい、それではチェックアウトします。よし。ね、いいお天気ですね。どうもお世話になりました。ありがとうございました。